こがソレスタルビーイング号。ガンダムマイスターの戦いを見届けよう。君とならこの戦いもきっと乗り切れる。任務了解。作戦を開始する。ギャラルホルンの真理はここだ。みんなバエルの元へ集え。マクギリス准将、ガンダムマイスターだったの？確実に違う。そしてガンダムバエルと共に敵前から退いた今、もう准将でもない。そうか、クーデターを起こした反逆者。小隊長さん、合流を急いで。間違いない、ガンダムバエルだ。マクギリス元准将、こちら結果団です。アリアンロッド艦隊までの道中支援します。ここまでよく私についてきてくれた。栄誉栄達は思いのままだぞ。でもここにギャラルホルンはいないんです。まずは私たちと協力体制を。鉄火団がいるのであれば無様には戦えないな。アグニカ・カイエルの意志は常に我々と共にある。伝説のガンダムフレーム、ガンダムマイスターの戦い見届けます。だからマイスターじゃないって。だが特別なガンダムであることに間違いはない。おそらくブレイク現象の鍵も握っている。そこだ。問題ない。くっ、私のガラッゾでバラバラにしてあげる。イノベーター、ここで戦士の相手ということは、アレルヤハプティズム、目標を迎撃する。ソレスタルビーイングのアリオスガンダムか。早い。さすがはガンダムフレーム、よく動く。あれはガンダムフレームじゃないです。悪いけど私はガン人間ってほんとバカみたい。私たちにかなうはずないのにさ。期待の、いや、これで決める。僕の動きが読まれているのか。まずいな。もうやめろ。それからビーイングはデータを掌握。私たちこそ人類を滑る超越者なんだから、あんたたちはおとなしく。人間は私たちの思い通りに動いてればいいのよ。分かり合うためにはみんなが同じ高さにいなくちゃダメなんだ。それなのに、イノベーターと分かり合うのに可能なの？心を通わせようとしたガンダムマイスターも、ソレスタルビーイングなんて消えちゃえばいいのさ。僕らは戦うことしかできない。でも平和のためにその力が使えるなら。敵の損傷率も高いよ。気持ちを強く持って。本物の強さだけが
世の断りを正しい方向へと導く力を研ぎ澄ませ。見せつけてやろうぜ。今度こそ決着をつける。僕たちの手で。やだ、助けてリボンズ。これで静止通りに撃破。アリオスガンダム、トレミーに帰還を。刹那 F 精鋭の件は我々に任せてもらいたい。アリオス、祈祷します。最後、もう一人パイロットがいたような。正面、高台に敵の待ち伏せ。ジャンプ&ブーストで飛び移ろう。一度下に降りるのも手だが、どちらにせよ戦局の糧になってもらおう。了解です。って相手は見慣れたジオン軍。急に宇宙世紀のブレイク現象が割り込んできてる。近くに反応があるかも。ガンダムマイスターたちのこともあるのに、まだ何か起こるっていうの？我々はもっと対局を見る必要がある。ガンダムフレームがいる時点でもういろいろと起こっているのだが。こっちじゃないよ、小隊長さん。何かはあるんじゃないの？もともとこのミッションにあったブレイク反応とは違うんだよね。宇宙世紀のブレイク現象に近く。ギラ島、私だけで掃除してやるよ。青いギラ島が。レズン・シュナイダー少尉さん、ネオジオンのエースパイロットだよ。先ほどと同じ宇宙世紀のブレイク現象だが、年代に幅があるな。烏合の衆、このバイルを止めることはできんよ。データになってきた。今さら新型が出てきた。あ、もしかして彼女はニュータイプだ。強化人間だって、私の敵じゃないんだよ。いい気になって、何様のつもりだ。まずはこの地でバイルの意向を示す。示しちゃダメですって。ここは別の歴史なんですから。何なんだ、直撃を受けたのか。よし、ブレイクアウト成功だよ。これでしばらくはおとなしくなるだろう。我々は本来のブレイク修正に戻らねばな。ええ、ガンダムマイスターたちのところへ。この舞台を飾る花火、リボンズにも気に入ってもらえたかな。イノベイターのリバイブリバイバル。ということは、お前たちを放っておくわけねえだろ。冒険型のケルディムガンダム、ガンダム。そうそう、もうすぐ世界が変わる。君たち、もう十分に役目を果たしたんだ。貴様みたいな奴が。兄さんたちは。そうか、ロックアンさんって4年前に戦死した。彼はガンダムマイスターニールの実の弟、ライル・ディランディ。仇であるサーシスを倒して今この戦いに臨んでいるんだよ。ロックオン、ロックオン。予想以上か。君たちにできて僕にできないものはないのさ。てめえが万能だとは思えないがな。まずいね、万能のままかも。さっきも言ったけど、レーダーはまだ。ダブルオーライザーが。まったく、アニューはこんな男のどこを好いたんだ。女なんかに作るから情に流されたりする。貴様。あ、イノベーターと分かり合おうとしたガンダムマイスターって。そうだけど、それは果たせなかった。アニューリターナだった。ソレスタルビーイングに送り込まれていたイノベーターのスパイ。そしてその人を失った。アニュー、ありがとう。ロックオンスタート。アニュー、イノベーター、許してはおかねえ。俺はロックオンストラトスとしてこの世界と向き合う。たとえ世界から疎まれようと、その罰が下されるまで戦い続ける。自分の行為を悪と思うな。正す力であれば進み続けるがいい。ああ、そうやって兄さんも戦ってきたんだろうしな。バカ。これがソレスタルビーイングだ、アニュー。ケルディムガンダム、一度トレミーに帰還を。よろしく頼むよ、可愛い戦友殿。了解です。
あとはティエリア君と刹那君ね。しかしやはりガンダムバエルはブレイクアウトされんか。バエルに関わるブレイク現象があるはず。ラクギリスさん、引き続き同行を。ああ、そのつもりだ。そのための荒屋敷、そのための DO がブレイクイン。あれ、逃がさないで、追いかけるの。追えばよかったと後悔するくらいなら。過去に何かあったのかね、レディユン。これはどっけ。問題ない。したくないけど直撃させる。わあ、キャラルホルンのモビルスーツ。グレイズに負けるわけにはいかんな。ここに来てポストディザスター時代のモビルスーツ。じゃあこの先にいるのは。くらえ、これはどうだ。体勢を回復する。マクギリス・ファリド、撃つぞ。ほう、見ろ、お前が殺した、お前を殺す男だ。ガンダム・キマリス・ビラーデ、ガエリオ・ボードウィン特務探査官。お前では勝てんよ、ガエリオ。力を貸してくれ、アイン。この手で奴を撃つために。自分を殺した、それ。ギャラルホルンを正しい方向に導くためにはお前とアインが必要だった。マクギリス、これで決め。お前はギャラルホルンを陥れる手段としてアインを。わかるだろう、ガエリオ。この戦いはアインのためでもあり、俺たちのためでもある。黙れ、マクギリスさん。このクーデターの先にあなたは何を見ているんですか。この状況下でこそ私が。マクギリスさん、本当に一人で敵の総司令官を。ギャラルホルンを追われた俺が一人で葬る、その行為が世界を変える。生まれや所属など関係なく、己が力を研ぎ澄ますことでこの退屈な世界に嵐を起こすことができる。己が持つ牙の使い方を知らず、ただうずくまるだけの獣が一斉に野に放たれる。そうなれば俺の勝ち。バエルを操る者こそが唯一絶対の力を持ち、その頂点に立つはずだ。アイン、俺の全てを使ってマクギリスの全てを奪ってくれ。そうだ、かえ。これがお前の信じる力か、マクギリス。こんなものが。あと少しで俺が目指した世界の扉がもうすぐ開かれるのだ。ガンダムフレーム、容器ともブレイクアウト。そして刹那君たちガンダムマイスターの決着はトゥルーミッションになりそうね。今回は結果的にポストディザスターの歴史修正の足がかりになった。劣化弾ね。そう、マクギリス・ファリド事件の、環境直撃させる。
グッド。ブレイク修正の成功確認。これでポストディザスターの歴史が正しい流れに戻るはず。鉄火弾、決して散らない鉄の花。これでガンダムバイルがピンチの鉄火弾を助けに来てくれるってわけね。レディーユノ、残念だがそうはならない。え、ちゃんとブレイクアウトさせたじゃない。生死において逆賊マクギリス・ファリドはアリアン・ロッド艦隊に短期で挑み、今度こそガエリオ・ボードウィンに撃たれる。さっきの戦いは本来はトゥルーミッションで行われるべきものだったんだよ。あのあとガンダム・キマリス・ビダールが勝つ。じゃあ鉄火弾への攻撃は中止になるんじゃない？革命の主導者が戦死したのなら。アリアン・ロッド艦隊の攻撃は止まらない。目的は革命軍の殲滅。それがギャラルホルン復権のために必要なプロセスだからだ。そんなのただの生贄じゃない。戦いはそこまで行き着いてしまった。我々はトゥルーミッションにてその結末を見守ることしかできないのだよ、レディ・ユノ。